で、ペンネーム翔くんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。で、僕の自慢できることは手が綺麗なことです。今まで付き合った女性はみんな手フェチで、必ず手を見て好きになったと言われます。手以外に魅力がない感じにも思えますが、そこは気にしないようにしてます。ちなみにお二人は何フェチですか？何フェチか。でも手綺麗な人良くないですか？そう、正直手綺麗な人好きです。いや、私も好き。ちょっと細めな手好き。いや、わかる。手見ちゃうもんな。めっちゃ見る。すげー。なんか、なんだろう、男女問わず手とかなんか爪とか見ちゃうかも。わかる。爪めっちゃ見ません？爪見る。いやー、見ちゃうな。盛り上がっております。こちら盛り上がっております。もう爪の色まで見ちゃうもん、ついで。あー、ピンクだな。そう、ピンクだなとか、あ、ちょっとめっちゃ白いな、みたいな。ちゃんと手入れしてるなとか、ネイルしてるなとか。手入れしてるなとか、見ちゃうんだよな。まあ、ちょっとこの人爪切るの苦手なのかな。母性感じちゃう。たまにいるんだよ、なんか先っちょめっちゃカクカクしてると。あー、ついきるの苦手なのかな。ちょっとおもろいな、なんかそれ。かわいいなとか思って見てるんだよね。ちょっと私も気になっちゃうな、そんなこと言われたら。いや、マジで見ちゃうぞ、絶対。ちょっと不器用な感じね。そうそう、不器用、かわいいなみたいな見ちゃう。うん、女の子、手好きな人多いと思う。そうだよね、だいぶ、なんか手の浮いてる血管好きですみたいな。あー、まあ、手とか腕とかね。そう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 、筋とかね。いや、私、腕かもな、腕フェチ。腕フェチ。そう、なんかどっかで言ったと思うんだけど、なんか長袖をちょっと折って、で、ちょっと腕見えてて、で、時計してる、腕時計してるみたいな。好きなんよなー、あれ。細っか。フェチっていうか、その携帯が好き。はいはいはい、それを押してる人がいいなってなるんですね。そう、目いっちゃうな。ああ、いいな。すーちゃん、何フェチとかある？いやー、フェチか。スミレは結構首かもしれん。ああ、いい。首いい。いやー、首から鎖骨見ちゃうな、結構。それでは前ね。ちょっとエロいかもしれんけど、めっちゃ見ちゃうな。いや、なんか人の首撫でたくなるんだよな。ならないですか、これ。ツーって言う、ゆいでツーってしたくならん。それは何、ツーってしてこう、なんかうわーみたいになってるのを見るのが好きってこと？それともなんかこう、肌触るのが好きってこと？肌を首筋をつーって触るのが好きなんですよ。ああ、なるほどね。触るのがってことか。触るのが好きです。反応は別にどっちでもいいんですけど。どっちでもいいか。うわー、いいかな。これダメかな。いや、でも、でも首もわかるな。首もわかるな。あとは胸筋が好きです。胸筋。あー、胸？胸。うん。そうなんや。なんか結構筋肉ある人が好きですよね。なんか。だから、なんかそうそう、ジム行ってる人とかで胸筋鍛えてる人、はいはいはい、触りてーみたいなのなる。だそうです。ジム行くかー。ちょっと明日契約しに行くかじめ。契約頼みます、本当に。おー、ちょっと。なんか胸筋がピクピク動かせるみたいな人いるじゃないですか。はいはいはい。ああいうのが言ってるから。いや、違う違う違う。見た、手で触るのが好きなんですよ、硬い胸筋を。あ、なるほどね。筋肉触るのが好きってことか。はいはい、そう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 。なんなんだ、なんか結構肌触るの好きなのかもしれない。あ、でも確かに首触るのも好きって言ってたし。
え、首は、え、触れたくなんないですあ、でも首じゃないけど、私耳たぶ触りたくなる。待って、めっちゃわかる待って、めっちゃわかる耳たぶは、でも触りたくなる。ちょっとやばい、ちょっとやばい、それ。え、それ言うか迷ってたけど言っちゃった。キモいかな、スミレとか思って言わなかったけど、全然言うわ、もちろん全然そういたい。キモいか、キモい共有しましょう。じゃあキモい共有してください、ちょっとそれは。え、でもこれスミレはちょっとなんか理由があって、ちっちゃい頃にめっちゃお母さんの耳をめっちゃ触ってたらしいんですよ。ああ。寝る時の癖みたいな、ママに抱きついて、その耳触りながら寝てたみたいな。はいはいはい、あ、じゃあそのところのってことか。そう、残ってるのかもしれないけど、なんかね、もう無意識にふって触っちゃうんだよね、人の耳。あ、やべ、今めっちゃキモかった、私みたいな。我に返るやつだ。え、そう、え、そうそうそう、なんか友達の耳とかめっちゃ触りたくてうずうずしちゃう。いやー、でもわかる。なんか私プニプニさんの触るの好きなんだよな。はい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 、わかるわかる。そうだよね。そう、ちょっと冷たい方が好き。え、めっちゃわかる。わかる。さあ、ちょっとあったかくなってくるよ、耳たぶって。だから逆の耳触りたくなる。これ大丈夫かな。なんかいい感じのラジオみたいな感じでやってるやけど、ただただキモいこと言ってるからない。いや、大丈夫、私たちが言ってるからセーフってことにしない。セーフか。多分大丈夫大丈夫、エマちゃんが言ってるなら大丈夫、キモくないみたいなとこある。キモくないよね。キモくない。キモくないよね。だって冷たい方が触ってて気持ちいいんですよね。あれね、なんかヒヤッとしてるプニプニがめっちゃいいよ。熱で熱であったかくなる。ちょっと冷やしてまた触りたくなる。時間を食ったことそうです。あ、ちょっと耳たぶ触りたくなる、共感できると思ってなくて、なんかでもすごく嬉しいんだけど、私もちょっと嬉しいな。なんか、え、マジかみたいななった。共感できない人は一回やってみてほしい、友達の。確かに、ね、友達の耳たぶ触ってくれ、気持ちいい。ちょっと借りて耳たぶやってみてほしい。癖になるよ、なんか。わー、プニプニだーってなって楽しくなるんだよ。逆にされてる方どうなんだろうな。なんとも思わなそうだけど、え、まあ、うざいかな。確かに、確かに、もしかしたらうざがられてるかも、友達に。めっちゃキモいこと言っていい？うん。今度じゃあ今度じゃあやめとこう。どんな、ちょっと待って、予想していいけど、どんな顔で触られたらいい？お互い利害の一致みたいなとこないですか？ちょっとみんなまで言うのやめときます。ちょっと忘れるかなこれ。いや、でもまあ次遊んだ時か。ちょっと見計らおうかな、今行けるか。いや、言い出したのスーちゃんだからね。確かでも耳たぶおっかい。やだやだ。なんか恥ずかしくなってきた。いや、ミスったな、これミスったな、今度じゃあミスった。想像して二人でもう両耳よ、両耳、両耳正面で。いやだ、いやだ。すっごい嫌だ。さあ、皆さん報告をお楽しみに。うわうわーって言うのやめて。お楽しみに、楽しみに、はい。お楽しみにしてください。はい。どうなったかはまた分かりませんけど。えっくい提案してしまった感ある。いやいやいや、そうかな。そうかな。そうでもないか。やりたいってこと？ちょっと待って、ね、そう聞かれるとなんか恥ずかしいな。まあこの話は置いといて。置いときましょう、一旦ね。この辺でね。
はい、この辺にしといて、じゃあちょっと自慢。自慢が。はい。次がどれだ、はい